こちら日本名水百選の中で、選ばれております。伏見の五香水というものでございます。神社の奥行きも素晴らしいものがございまして、たっぷりとした社域を用意していらっしゃいます。奥物宮の正面でございます。今度この門、伏見城の大手門だったと書いてございます。はい。ご祭神は神宮皇后でございますね。はい。それではただいまから参拝いたします。ここは五香の宮の門前でございます。あちらに鳥居が見えておりますね。そしてここが元が伏見城の大手門だったというそういう門人でございますね。で、この有名な民謡でございます。福岡の民謡ということでありますけれども、この名家ですね、実はここからですね、生まれたということでございます。福島正則の屋敷というのがその辺りにございまして、そこに黒岳の家臣、森田平が招かれたということで、で、それを、ただの槍をやるというようなお話をしたということで、そしたら、飲んでしまったということで、これをもらったという。で、そこでその歌をですね、披露して歌ったのが、この黒田節だということなんでございますけれども、紀州の人と歌ってみましょうかね。酒は飲め飲め飲むならば日の元一のこの槍を飲み取るほどに飲むならばこれぞまことの黒田節ってのでございますね。はい、いかがでございましょうか。いろいろ京都はですね、このように、もう話題満載でございますね。実施はこういう話題をですね、どんどんと掘り起こして皆さんと共に共有していきたいと思っております。はい、こちら日本名水百選の中で、選ばれております。伏見の五香水というものでございます。五香の宮の中に入ってまいりまして、これですね、能舞台でございますよ。左側が花道になってまして、こちらは町城門から立っているという形。そしてこちらはですね、五香の宮の五香の宮慶長10年に徳川家康が登位した